台風のうねりだいぶ入ってきてて、朝一よりサイズ上がってます。ただ東風がちょっと食らってるんで、面はあんま良くないですけど、まあやれてます。で今から潮を上げてくるんで、少しはコンディション良くなるんじゃないかなと思いますけど、ちょっと台風の動向がよくわかんないんで、急にドカッて上がってくるかもしれないんで、ちょっと気をつけてやる方はやった方がいいかなっていう感じです。っていう感じだよね。これアップするの2日後ぐらいだから、気をつけてくださいって言っても遅いかな。